ブック川の流路。地図右下が水源。ブック川は、ウクライナベラルーシポーランドを流れる川である。長さ7 7 2トル、流域面積7 3 4 7 0トル。ブック川は、ウクライナ西部のポディリシカ高地を水源地とする。水源近くでは西へ流れ出ているが、流路は、次第に北へと向かい、ルブリン高地の東の円に沿って、 ブレストを通過する。ついでポドラシェ県へと入り、ワルシャワ付近でナレフ川に合流する。また、ナレフ川は、この合流地点のすぐ近くでビスワ川へと流入する。ブック川の中流域は、ウクライナ・ベラリューシ・ポーランドの国境となっている。ポーランドにおける河川の長さは5 8 7トルあり、ポーランドの川の中では4番目に長い川である。 12月末から3月末までは凍結する。ポーランド語による表記を日本語音写した場合は、ブク、ウクライナ語、ベラルーシ語からの音写では、ブフとなり、かつ、ウクライナ語、ベラルーシ語での名称には、西のを意味する形容詞が付随するため、西ブフとなる。なお、ロシア語転写では、西ブグとなる。さらに、これらのスラブ系言語は、アクセントの置かれた母音を長めに発音するため、 それに準じた表記をする場合がある。よって、仏家は、西文府側、西武玉側など様々な表記が存在している。税86-1890から1907ありがとうございます。